At the Tokyo Auto Salon 2011, Toyota exhibited the TES Concept T Sports, a lightweight, compact FR sports concept car. 車重は1トンを切る重さになっていまして、それに対して 1.3 リッターという中容量の燃料を乗せてますので、十分なパワーウェイトレシオになっているかと思います。エンジンはキャビンの純正のものをそのまま持ってきてますので、110馬力が出る状態です。全長としては3810という型で4メートル以下に収まった非常にコンパクトなスタイルになっています。まずトヨタ技術会というメンバーなんですけれども、これは社内の有志の団体でして、通常の業務とは別で仕事の終わった後とか合間にみんなで集まっていろいろ企画を練ったりとか広報を書いたりとかそういうことをしているサークルのような団体なんですけれども、こちらのメンバーが集まって今回この車を作ってきました。でそのトヨタ技術会で昨年アンケートをしたことがありまして、いろいろ車ある中で、どういう車が欲しいですかというアンケートをしたところ、コンパクトな手頃なスポーツカーがあったら欲しいなというアンケートが非常に多かったものですから、で僕ら自身もそういう車があったら欲しいなと思ってたのがあったので、じゃあちょっと一つ作ってみようかなということで始めました。The TES Concept T Sports is based on the front from the Kami, the cabin from the Copen, and the rear from the Altezza. やっぱりコンパクト FR にしたということで、キャミの FR ユニットをそのまま持ってきて、ただキャミがリアがリジットサスペンションなので、どうしてもドッケンにしたかったものですから、Altezzaを持ってきました。ただそうすると、車幅が全然合わないので、Altezzaの車幅が大きいものですから、でサス面を一部改造して、トレッドを小さくして、車幅を合わせると。いう形にしてます。走って楽しいというのを実現するために FR のドッケンのシステムというのを作りましたので、デザインとしても一目でこう FR だと分かるようなものになるように心がけました。やっぱりロングノーズのショートデッキというちょっと昔ながらのスタイルにすることで、そういった味が出せたかなと思ってます。 Digging for news